皆さんこんにちは、スティーブタキ店のスティーブです。ほら、先日 T シャツできたんじゃない？ 1 日で全部売り切りになったんじゃない？また作りましたよ。今度、黒、白バージョンのスティーブ POV Thumbs Upロータリー T シャツまたできました。で、Amazon にアップしてあるので、お早めに、限定品ですよ。限定品またすぐなくなると思いますので、お早めにチェックして、購入いただければ幸いです。いつもサムズアップな感じでやっていきましょうね。ではよろしく。この前にちょっとゲージをやりたかった時に、このセンサー全然ね、ごめんなさいみんな、動画撮ってなかったんだけど、このセンサー入れるためだけに1日かかりました。このセンサーは純粋のやつと同じ大きさなのに、なぜかこれが入んなくて、で最後にやったのはこの穴をもうちょっと大きくして、やっと夜入りました。でその後にこのオイルアダプタープレート、これ一回取ってこれを下に入れて、オイルのこれが温度ですね、オイルの温度で、これがオイルプレッシャーのあれですね。で今これを全部つなげて車の中に入れたいと思います。でこのファンもあるよね。これも一応どうやってワイヤリングするのかを今ちょっと考えてます。かっこいいテーブルだね。かっこいいでしょ。やっとフェルナンドに影響されたんだよ。この間来てラッピングしてくれた時に、なんかテーブルありますか？もっと早くやればよかっテーブルた。があるとすごい便利だな。うん。いつも俺たちはさ、下でそれ地面でやってるんだ。もうおっさんなんだから、若い人でも嫌でしょ。いつも下嫌だ。だからとかトゥールボックスのテーブルとか約束します。テキサスでまず約束、すごいショップ作るよ。新しく買った家の裏でとんでもないマンケーブ、秘密基地、かっこいいワークショップを作ります。まずその中であっちゃん一つ約束、こういうテーブル作ろうかね。ツールボックスの上のテーブルもあれば、でもなんか欲しいよな、かっこいいのはなね、うん、いい道具買ってちょうだい。あっちゃんいいのは OK、それはいいんだけど、こんなちょろいやつじゃなくてまだ使えるからさ、いいんだけどさ、これ見て、メーター今ねワイヤリングで頑張ってます。黄色が全部 12V のね、いつもつく 12V それぞれの黄色がそこに行く。で今これをこういう風につなぎました。ここから1本飛ばしてフューズボックス、フューズパネルにこういうの、このタップというんだよね。日本語では同じなのかな。タップ、これがフューズパネルに入って、こういう感じでね、これ入ってもっと10アンペルのところの今度またもう一つ足すことができるんで、これはこういう風になるような感じですね。ワイヤー入れて、そうだよね、そういう感じですのものを今、作っています。ワイヤリングのプロではありません。でも頑張って、やってます。これまだやりやすいよね。このグローシフトのものが分かりやすいというか、もうワイヤーがもうできちゃってるんで、スイッチにポンと入れるだけで簡単なはずなんだけど、と言いながら簡単なはずなほらクーラントのセンサー、もうあっちゃんがさっき言ってもう思い出して笑ってしまったのは、ほぼあんな簡単に入るはずなものが、やっぱりね、あれのピッチの違いというか、そのネジのサイズというか結局同じだったのに入らない気持ちね、それ言っちゃってたのでうまくいかなかった。とにかく時間かかったんだよね。今日はこれをやりながらヤグにちょっとラッピングを続けてこうやってもらいたいですね。ということですね。今日の作業は頑張りましょう。今ここのワイヤーを全部つなげてね、この3つも4つも1個にして結構綺麗になりました。綺麗になってね。じゃあ次は車のね、あっちゃん、電気関係は難しいよ。でも次はここフューズパネルはこの奥にありますね。ここにさっき案内したタップで、12V いつもついてる 12V、 そして鍵をオンにする時の 12V、 そしてヘッドランプをオンにする時の 12V、 3箇所、探します。いい感じじゃない？結構長いね。パパのワイヤリングもなかなかいいでしょここからもう合わせたものを合わせて、色もこうやってさっきの同じ色がないんだけど、でもこういう風にすると
やりやすい。そして車の下のこのヒューズの部分もまだ見せてない。あ、こ見せれもてないよファンもまだ今そうだよねまだ見せてないんだけど、も説明してうこうやって一応アースにつなげてね、これでこの赤いワイヤーをここ見れば一つにして、今は汚いんだけど一つのワイヤーにして、この一つのワイヤーをここでつなげて車の中に入れて、でこうやって車の中に見ればこれにスイッチがある。スイッチがちゃんと効いて、鍵つけるときにファンがついたりオンに消えたり。するとファンがつきます。とりあえずのことだよね、今度ちゃんと温度のセンサーとかも入れたりするんだけど、でもね、手動ででもこれオンとオフはできることが非常に大事なことだと思います。ワイヤーを民事的にテスト用にこうつないで、これアースをさっきは使ってたこのアースのところに入れて、鍵をオンにするとつくのかな。どうですか、あーちゃん。いいね。かっこいい。いい。いいね。OK です。あーちゃん、何やってるの？今、昨日のワイヤリング今終わらせてる。ワイヤリング。あ、昨日のその温度センサーとオイルプレッシャーのセンサーと、今これも終わらせたんだ。ここだね。でここも終わったんだけど、ここはまだ。ナイス。ちょっと見せて、やり方覚えたか。おお、昔のこれどんだけ古いのかわかる？このシアーズのやつ、俺は子供アレックスより若い時から持ってるやつだよ。面白い。面白いよね。ちょっと問題があるでしょ。こんなに綺麗にこれを買ってユニバーサルって書いてどの車にでも使えるはずなんだけど、合わせてみたらなんかね、全然合わないよね、あーちゃん。内側にしても、だってこのモールがこう来るよね。このモールがこう来たら、これどうやって入るの？入らないよね、これだったら。ねえ、どうしよう。改造しないといけないんじゃない？そうだね。それしかない。ちょっと考えよう。あとさ、ガソリン今買ってきたんだけど、ラプターで、でもガソリンメーターも動いてないでしょ。あとそのボルトメーターも動いてないよね。今日直しましょう、その2つを。ここの2つやっぱり直したいと思います。頑張りましょう。純正の、燃料ポンプ、そしてそのセンディングユニット、ここから出てきたもののそのセンダーっていうのかな、要するにその何オームでガソリンがどのぐらい入ってるかっていうメーターまで信号を送るやつがこのまだあるといいけどね、ちょっと開けてみたいと思います。でマルチメーターでちゃんと動いてるかどうかっていうことを確かめたいと思います。燃料タンクにこういうものが入ってます。これは英語だったらセンディングユニットですよね。要するにこれは燃料タンクの中に入ってますね。燃料を入れることによってこれが上がってきたり、燃料が減ってくると下がったりすることがあります。それでこれが上がることによってこのワイヤーを通じてオーム、このオームですねが出ます。しかしさっきテストしてみたら全く反応がほとんどないです。なのでもう古くてこれがよくダメになるものですよね。なのでこれを新しいのを探すのか、もしくはこのユニバーサルタイプ、どの車にでも結局なんか3オームから110何オームまででいくようにいろんなものじゃないと純正のメーターが読み込めないので、そのものを明日ちょっと注文してみます。これはもうダメですね。錆びてるし腐ってるし、もう古い、動いてないですね。次はボルトメーターのまだ動いてないので、ちょっとそれを動くようにしたいですね。見てみましょう。ボルトメーターが動いてないですね。なので DC の20で、これは12ボルトのことは確かめられます。鍵オンですね。はいはい。ここに昨日ファンをつけたときにこのワイヤー発見したんです。これは鍵をオンにすると12ボルトあります。そうですね。12ボルトありますね。はい。なんで今度ボルトメーターが全く動いてないんだよね、あーちゃん。今今反応が全くないでしょ。
今何もない。なんで鍵をオープンにしてください。ボルトメーターから来るワイヤーの色を昨日調べたんだよね。いや、出てこない。ボルトメーター。ボルトメーターの色が出てこなかった？あとは全部出たんだけど、それだけ出なかった。じゃあ鍵オンにしてパパは、いろんなワイヤーをちょっとこう試してみる。おそらくこの辺りのにあったワイヤーになるような気がします。何色だったのかってはっきり俺も知らないんだけど、試してみればオンになってくるんで、じゃああっちゃんは車の中で、はい、鍵オン。はいはい、いいですか？はい。何か反応ありますか？ない。ない。全くないですか？全くない。うるさいね、これ。何もない。ない。何やってんの？カットタイム。電気工事は好き？電気じゃない。イライラするよね。時間かかるし、結局車全く乗れなくて、いろんな細かい電気関係の問題が多いんで、次の問題は？さっき解決したところから行くか。まあ、ボルトメーターがちゃんと動く。ボルトメーターをテストして、どんなに頑張ってやっても昨日できなかったのは、これを下ろして直接12ボルトを与えたら、ね、与えたら動いたんだよね、大丈夫でもね、どこからちょっと見せて、後ろアーニーからもらったメーターだよね、メインのパワーがこの2つから来ますね。丸いこれとこれから来るんだけど、ここから出てくるボルトメーターのと、ボルトメーターは結局こっちに来るんだよね。ボルトメーターをその何ボルトを測るには、イグニッション12ボルトの1箇所がどこにあるのか、そこと、あとアースグラウンドがあれば動くはずなんだけど、こうやって多分この緑のこう海の川のようなこのあれになってこう来る、ここから来るんだよね、その12ボルト。ここに書いてあるんだよね、イグニッションどっかにね。だから来るんだけど、正直にそのまたこっちから出てくるエンジンルームにあるワイヤーは何色がいいのか、これにこう何をやってもねうまくいかなかったので、とりあえずそれ直すためにはこの2つからもうワイヤー引っ張ります。もしかしたらグラウンドはいらないかもしれないよ。一応念のためやった方がいいんだよね、直接。万が一ここでグラウンドで問題アースがあるのだったら、ワイヤー2本をここから飛ばして、で昨日使ったフューズパネルに直接ね、そのタップ作ったところに入れれば治りますね。治るよね。あとあーちゃん知ってた？このどれでもいいんだけど開けてみて。なんだと思う？もう分かってるよね。そう、その電球、これはね、残念ながら LED タイプではありませんよ。知ってる？でも LED タイプに変えられるって知ってる？俺は多分その LED はあるよ。持ってきてちょうだい。あるかもしれないよ。買いたいんだよね。何個がある？9まではあるか分からないけど、ライアンのほらオクテーンライティングに行けばあるんじゃない？ね。これ開けてみたらびっくりしたのは、白いメーターじゃないですね。飾りです。白いペーパーが、そのデザインかっこいいんだけど、白い、飾り物が純正のメーターの上に入ってるんですね。でそれにこういうワイヤーがいっぱい入ってた。見せてみんなに。このワイヤーいっぱいもうついてたんだよね。であっちゃん言うにはこういう前からこれ何のワイヤーなのって言ってたもんな。なんかの兄がなんか特別になんか改造したのかなと思ってて、ずっとこう入れるたんびにこう面倒くさかったんだよね、ちょっとこう。でもね、今テストしてみたら12ボルトはこれにインが来て、ここから先に行くのは多分5ボルトか7ボルトか分かんないんだけど、この薄いところに来るんだよね。このペーパーが光るはずなんだけど、この多分トランスフォーマーっていうかステップダウンコンバーターっていうかが動かないので、白いのはがかっこいいよね、ね、残したいんだよね。残したいんだけど、
ライト動かないから切っちゃいましょう。今組み立てて、後ろにこうやってワイヤーをネジの後ろにちょっと今後でもっと綺麗にするんだけど、今テストためにこれやってて、それで今バッテリーここから端末のプラス、こっちはマイナス端末アースですね。これをつけると動いてる。動きますね。なのでとりあえず他のもうどんだ昨日本当に何時間あっちゃん、昨日ワイヤー探してボルトメーターは考えたくもない、思い出したくない、イライラしたんだよね。もう撮影もできなくてイライラしちゃってっていう気分だったのでやめて。でもそういう時があるんだよね、車の時はね。あっちゃんわかる？で夜はね何したんだろう、もう眠れなくてずーっと頭の中で考えてたんじゃない？あっちゃんもそう、パパもそうだったよ。夜中にも起きて、もしかしたらとで冷静になってこの考えしたらベリーグッドだよね。これで直しましょう。これ十分だと思います、やり方は。どうした？今ワイヤーに刺されちゃった？痛いな。でもね、見せていい感じじゃない？ほらこの2つのワイヤーがここから飛ばして下までフューズパネルまで持ってったら泣くの？ママと呼ぶ？ママあちゃんなんかところでさ、見た？読める？この人の名前。あちゃん何と書いてあるのか分かる？なんとかなんとか頑張って読んでみよう。上の反対、はい、あちゃんして全然読めない。検査で、この下は何だと思う？なんとか田んぼの田でしょ、池田さんだよね。池田さんがこのパネルを検査したということだよ。これは松田の工場か。これも同じ池田さんなんじゃないの？6B 全部同じだよ。これはね、多分日付のコードだと思う。86年 ABCDEFG は何月？だって兄の車は90年だったよ。じゃあ89年 9？ 違う？だってこれも 6B11。 6B11 でも86年にできたものなのかな。 6B11 同じ。検査、池田さんは全部チェックしているじゃん。何年もその専門だったんだよね、池田さん。ありがとう池田さん。来週と再来週の火曜日には動画がないんだけど、その代わりにその土曜日の動画がどっちもスペシャルなので、それを皆さんお楽しみにしてくださいね。では来週の土曜日までもう一回よろしくね。あっちゃんの電気工事、こういうのは腹立つんだよ。パパもいつもなったんだよな。いや、やり直しだよ、やり直し。顔見せて、今の顔見せて、はい、今の顔見せて、みんなに見せて、その顔。恥ずかしいのか。治ったよ。嵐の顔も治った？治ってない。それは治んない。ママ今回スムーズにいったのかな。あとはつなぐワイヤーがいっぱいあるよね、コネクタが。いくつあるの？3つ？だって大きい丸いやつ。スピードメーターのやつも。そっか、スピードメーターのケーブルもあるんだよな。そっか。自分の車運転乗れる？1年後にね。一つ指摘したいのはここにある燃料ドア。これまた別の問題もあるんで、ケーブルのちょっとが壊れてるのもあるんだけど、いい DIY でこれ直すつもりであるんだけど、このキャップの方を見てください。買ったキャップを説明します。このキャップはね、メキシコ製ですよね。プレッシャーオンリーって書いてありますよね。これプレッシャーキャップです。これは中の空気を、蒸発とかはさせないためのものだったんで、最初に燃料を入れた後、このキャップで閉めて、で、したら翌日に大変なことになってました。いきなりこの辺りですごい燃料臭いなと思って、すんごい
なんでだろう最初気づかなかったんだけど、燃料がキャブに入って車が止まってるのに、エンジンに鍵が入ってないのに、バッテリーも繋いでないのに、燃料がどんどんエンジンに入ってたことがあったんです、先週。ちょっとパニックになって録画なんかはしてないんだけど、今説明させてもらいます。なぜかなと思って、タンクのさっきの蓋を開けたらプシーってすごい音になって、もう蒸発の音がすごくて、プレッシャーがすごかった。プレッシャー外してもね、なんていうの、流してもまだ燃料が流れてて、すごいもったいなかったんだよね。下がもう燃料だらけになったんだけど、プレッシャーがすごいと。翌日もまたキャップ閉めたらまた同じようになったので気づいたんです。気づいたことは、これはプレッシャーオンリーですね。これであると、あとこれだったらもう今 NA のエンジンに何のベントというか、その燃料のプレッシャーをなんていうんですか、流すための、なくすための装置はないため、プレッシャーだらけになっちゃって、プレッシャーで燃料がホースに勝手に上がって、勝手に燃料ポンプを通って、勝手にエンジンまで上がって、勝手にキャブに入って、勝手にエンジンに、かからないエンジンに燃料が入って、で、それどうやって直すかと。アメリカでよく昔あるのは、穴が開いてますよね、汚い穴。自分でドリルで開けました。プレッシャーオンリーのキャップをプレッシャーリリースキャップにしました。これやってから2度もその同じ問題がなかったんですね。穴開けたので、よくベントをするようになりました。終わったかな？終わった。その顔がよろしくないよ。この顔では誰も動画もうついてる。もうみんなキャンセルだよ、登録ボタンのキャンセルだらけ。だったら次のプロジェクトはもう言っちゃった。人見ないの？ダメだよ、これは。ダメだよ。そう。笑顔はいいけど、情報漏らすのはダメだよ。秘密を。問題だらけで。こういう運転したいでしょ、早く。今日行くつもりだった。あーちゃん。2週間前からもう行くつもりだった。ちょっと落ち着きなさい、少し。あーちゃん。我慢が必要、少し。大変だよ。驚くほどのスピードで、これやってるよ。みんなはそれ分かってるんだけど、アレックスだけがイライラしても仕方ないんだよ。クールな、若い子たちにとって、これ見てる動画にとって、アレックスはこうイライラすると、みんなはどういう影響を与えるの？そうだよね。でも説明しよう、もう一つの問題。はい、分かってるよ。俺もめっちゃイライラしている。なぜかというと、このユニバーサルって呼ばれるポッドっていうのかな、ここに来るはずなものは全く合いません。合わないし、それであとやっぱりいろいろ確保しないと、つかないので、これも今からワイヤリングなどをやり直しですね。これは純正の、A ピラーのパネルですね。飾りのモールディングというんですかね。なんですが割れてます。でも見てもらえれば分かるんだけど、サイズが全然合わないです。こんなに大きくあります。そして形もやっぱり合わないんですよね。上にあっても合わないし、形も違うので、熱を与えてこのプラスチックを少しずつちょっと形に溶かせていく、これに合わせていくような感じで必要。そこからこれ曲げて気持ち熱で、そこからこの余ったところを切り取るような感じになるでしょうかね。こっち側よりもこっち側かな。やってみましょう。電気関連の作業が続きますね。続くんだよね。おー、だからもうプロっぽいよな。ここはまだ見ちゃダメだよ。そこはまだダメか。まだワイヤリング。でもなんかスイッチを作ったって、さっき。2つある。一つはファン用の電動ファン。そしてもう一つは燃料ポンプ。燃料ポンプのスイッチがあった方がいいんだよね。万が一なんかあったらね、スイッチオフできるようにね。火事かなんかね、事故った場合とかはね、オフできることが重要なことだと思うので、でもこれは素晴らしい。かっこいい。これはね、今からメーター結構大変な作業だったでしょ。これいろいろドリルアウトしたりやれしたりしてるんで、これも完全に改造。ユニバーサルと言いながら全くユニバーサルじゃないんで、
どちらかといえばちょっと雑な部分が少しあるんだけど、このモールでごまかしてるので、これね燃料用のホースなんだよねでもいいモールになるでしょ。これだったら全く分かんないから、こういう感じでだよね。ほら、ね、これでもこれは完全に切ったり溶かしたり、曲げたりしないと、あと最後に穴を開けてここを通して、ね、中まで行かないと入らないっていうことだったら、ちょっとまた思った以上に何でも簡単だと思ってはダメだよね。ダメね。じゃあ入れましょう。でもこうやってこう入るから、ちゃんとその角度を見ないと。そうだよね。これグッともっと回さないと少し、アレックス7目線じゃないとダメだね。そうだね。その顔便秘の顔だよ、便秘の顔便秘の顔gotta get it out。 なんでいつもうんちのあれしかできないの？おっさんはうんちの話好きなんだよな。ねえ、どんなに大人になってもうんちの話は楽しいよ。こうもないノーコメントで細かいよね、こういう。ただワイヤーを通すだけでもね、結構苦労することあるよね。こういうのでもなかなか綺麗に、もしこれでできたら素晴らしいと思います。ちょっとワイヤーを伸ばさないといけないかもね、もう少し。これ大丈夫。入った？ちょっとエンジンかけたいよね。いろいろ1週間ぶりだよね。本当にもう乗ってるはずなんだけど、なんだかんだって細かい作業でいろいろと大変だよね。大変だ。エンジンかかるかな？かかるかな？尿ポンプね。オン。尿ポンプ。ダッシュのランプがつかないね。今あれがないから。あれがないか。